こんにちは、波乗り三昧です。今日はね、天気がいいんで深沼ポイントまで来てみました。ですね、波サイズは膝からももといったところでほぼノーサーフですね。仙台新港よりかサイズが低くてほとんど割れていませんね。まあ天気が良かったんで今日ちょっとね、深沼のポイントどんな感じかなっていうか、ちょっと情報収集に来てみたんですが、波は全然ないんでね、状況わかんないですね。本来だったら多分このテトラのね、近辺で波が割れるんだと思うんですけど、サイズがないのでね、随分進行寄りの方にね人が入ってますが、割れていませんね。ということで今日は、深沼ポイントをね、ちょっと状況を皆さんにお知らせしようかなと思って来てみました。また近いうちね、今日自転車で来たんですけど結構近いなっていうか、あと近いうちにね、低山堀沿いに、自転車道も開通するんじゃないかなと思いますので、進行波良くない時ね、ちょっと偵察に行きたいなと思っています。ご視聴ありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録お願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。